ビューです。綺麗。花キャンプ。くれた。はい、今回初出しのスノーピークの焚き火台開けていきます。だってこれ全部ママ、このだけでさ、今回のなんでやっと終われたっていうかまた第2回目。こっちかこっちですよ。シルバーの方がいいよ。全部下に。これちょっとまだ。すごい、オーシャンビューです。綺麗。絶景ですね。いただきます。
美味しい。マシュマロ好きにはたまんない。タクチはもう食べちゃった。これは僕らさっきその家でその家でうまっ。今日の晩ご飯は焼き鳥です。塩焼き鳥します。うまっ。晩酌タイムです。カエルの声に癒されながら焚き火で温まって晩酌してます。いいですね。このカエルの声がすごい自然の中にいるなって感じして癒されます。それじゃあおやすみなさい。はい、ここにね。多分無理かな。入れ。一番嫌いなパン生地、これと嫌いだね。
オープン。おお、お、美味しそう。すご焦い。げる前に私も焦げた匂いしてきてる。あー、焦げてる。あそこは真っ黒だ。はい。最後までブシュって完成。すごい。ハンバーグ。これこちらに。はい、じゃあいただきまいたす。だきます。顔がある。これ顔ある。ピッピいいじゃん。すごい可愛い。うん。あ、うまい。うん、うまい。今日最高。おいしい。これもしかしてチーズ入ってる？ハンバーグの中。おいしい。